時間は流れる。渡りも後世も、怖くたって苦しくたって、先が見えなくたって、何かを求め一歩一歩踏みしめて、自分を奮い立たせながら、触発し合いながら、支え合いながら進もうとしている。私だけ踏み出せないでいる。時間って止まるのね。時間が止まっているのは私だ。何よ、さっきからピアノばっか弾いて、音楽ばっか、ちょっとは慰めろ、役立たず。こんなのいてもいなくても一緒じゃん。じゃあ、いてもいなくても一緒なら一緒にいるよ、そばにいるよ。今日も誰か女に優しくするなんて。別に優しくなんてしてないよ、いつも通りだよ。辛い時も悲しい時もいつもそばにいた弟じゃない男の子。一緒にいるよ。嘘つき、私から離れていくくせに。遅いかもしれないけど諦めたくない。内野手だけど、ガサツだけど、ピアノのことなんてわかんないけど、この人のそばにいたい。音楽なんて大嫌い、いつも後世を遠くに連れていく。見てよ椿、月が出てるよ。何よそれ、今関係ないじゃん。でも綺麗だよ。だから優しくしないで、優しく寄り添わないで、進め、踏み出せ私、私の時間。